こんにちは。ゼルダの伝説の専門家ミルと申します。今回は歴代ゼルダの伝説ランキングベスト5と題しまして、全ゼルダの伝説シリーズをクリアした僕が個人的に思う面白かったランキングを発表していきたいと思います。本題に入る前にチャンネル登録をお願いします。このチャンネルではゼルダの伝説やスマブラなどをメインにゲーム動画の投稿やライブ配信を日々していますので、見逃さないように通知もオンにしてくださいね。このチャンネル自体に興味がなければ、この動画にだけでも高評価をぜひ。第5位は時のオカリナです。ゼルダの伝説を語る上でこの作品を無視することはできません。ゼルダの伝説をゲームの歴史に刻んだ作品です。ゲームの歴史を語る上でも時のオカリナはまさに革命的作品と言えるでしょう。発売は1998年。ハードウェアは任天堂64の時代です。最近では 3DS でリメイクされたりと不朽の名作。今まではゲーム内を上下に移動するだけの 2D の世界での冒険でしたが、時のオカリナからは世界が 3D になりました。マップをくまなく上下左右に散策できるリアルゼルダの誕生です。そして Z 注目という画期的なシステムが採用されました。これは当時革命的だったそうです。ストーリーは単純だけど奥が深い内容。様々な登場人物の誕生がゲーム内に存在しています。ダンジョンは全部で10個ほど。少し多い気もしますが、難易度、そしてダンジョン攻略時間が程よく設定されていて、全く飽きることはありません。街並みや草木も繊細に描き込まれていて、足音や風の音を聞くだけでその世界にいるような感覚を生み出した最初のゲームではないでしょうか。マップ内を歩いて草を切って人に話しかけるだけで時のオカリナは様々な表情を見せるのです。またダンジョンや村には少し暗い裏設定があったり、 BGM がやけに怖かったりとダークな雰囲気も漂わせる王道ゼルダ。ストーリー、アクション、グラフィック、全てをとっても当時のゲーマーを驚愕させたのです。面白すぎた。今の人たちがプレイしてもこれが本当に1998年のゲームかよと思うはずです。さらにオタク的な話をすれば、ハイラルの歴史に大きく影響を与えた作品でもあります。ハイラルの歴史だけではなく、地球上のゲームの歴史にも大きな影響を与えた素晴らしい作品です。第4位はムジュラの仮面。ダークな世界観の先駆け、ムジュラの仮面。同じ3日間を永遠と繰り返して少しずつ世界を変えていくという、まるで SF のような世界観。SF でもあり、ホラーでもある。とにかく不気味なゲームです。不気味な世界に迷い込む不思議の国のアリスのようなファンタジーさと気味の悪さ。でもそれが心地いい。ステージやダンジョン、街、登場人物、そして空に浮かぶあの不気味な月、すべてをとっても世界観がダークで気味が悪い、そんな世界観がムジュラの仮面です。ムジュラの仮面はゼルダの伝説時のオカリナの続編になります。時のオカリナの物語が終了した後、タルミナというパラレルワールドに迷い込んでしまったリンクのお話です。時のオカリナと登場人物が被ったりもしますが、パラレルワールドなので別人扱いとなっています。ムジュラの仮面といえば文字通り仮面です。冒険の途中で様々な仮面を手に入れ、仮面をつけるとその仮面の能力が使えるようになります。例えば動物の仮面をつけると動物が近寄ってきたり、爆弾の仮面をつけるといつでも爆発することができるようになったりと、仮面を使って様々な謎を解いていくのが快感でした。そして同じ3日間を繰り返しながら少しずつ世界を変えていく、世界を救っていくというストーリー展開もとても面白かったです。第3位はブレスオブザワイルドです。3位はブレスオブザワイルド。正直僕にとっては微妙だった作品でした。面白さで評価すると僕的には低めとなります。しかしなぜ第3位になるぐらい評価しているかというと、
とにかく新しかったからです。嘘みたいに高い自由度にはとても驚きました。オープンワールドによって画面に映っている景色のどこへでも行こうと思えばそのまま歩いていけるのです。祠の攻略方法に正解もありません。しかし全てを新しくしたのではなく、当たり前を見直しただけでした。しっかりと今までのゼルダシリーズの良いところはそのまま残し、ただ惰性で続いていた要素は当たり前として見直し、それらを排除したのです。良きもの、そしてファンが喜ぶ伝統などはそのまま残していたのはとてもファンにとって嬉しいものでした。オープンワールド、ゲーム開始後速攻でラスボスまで行ける。草を切ってもハートが出ない。武器が壊れる。新しい要素を挙げればキリがないですが、とにかく何もかも新しかった。でもゼルダの伝説だった。そこが一番すごかったゲームだと思います。ブレスオブザワイルドの魅力については他の動画でも語っていますが、自由度の高さ、そして過去作との決別というは洗練されたデザインや音楽、そしてやり込み要素の数々、奥深いストーリーなどが挙げられます。特にストーリーは大きな魅力で、単なるハッピーエンドでもなく、そして単なるバッドエンドでもないというもの。ストーリーを進めれば進めるほど過去の悲惨な記憶が蘇り、胸を締め付けられます。進めれば進めるほど過去の出来事が明らかになっていき、どんどん苦しくなっていくというストーリーも珍しいのではないでしょうか。最後は未来に希望を持つような印象で終了しますが、追加コンテンツの英傑たちのバラッドも涙腺を刺激してきます。一言では決して語ることなどできない奥深いストーリーはブレスオブザワイルドの大きな魅力であることは間違いありません。僕もたまにブレスオブザワイルドをプレイし直したりしますが、物悲しいストーリーを思い出してなんだか悲しい気持ちになってしまったりもします。それほど感情移入ができる、心を揺さぶられるストーリーがとても魅力的だと感じます。ゼルダの当たり前を見直して今一度ゲームの本質に迫った究極の形であることは間違いありません。しかし一方で僕はゼルダの当たり前が大好きだったというのも事実。3位は決して低い順位ではありません。表彰台に上ります。全てが新しかったけれども、ゼルダの面白さも存在していたブレスオブザワイルドは革命的に楽しめた作品です。目を覚まして。2位はスカイウォードソードです。スカイウォードソードは何といってもストーリーが最高です。ハマった。とにかくハマりました。ストーリーを進めたくて進めたくてしょうがなかった。なぜそこまでストーリーがいいかというと、なかなかヒロインのゼルダ姫に会うことができないからなんです。最初は幼馴染でものすごい近い関係性でした。しかしゼルダは女神の生まれ変わりとして、リンクはマスターソードに選ばれたものとして、それぞれやらなければいけないことがあったのです。そしてやっとのことでゼルダに会えてもすぐにどこかへ行ってしまうもどかしさがストーリーにどんどん引き込まれた要因です。アクション面も魅力的です。 Wii で発売されたゲームですが、 Wii リモコンにジャイロセンサーのついた Wii リモコンプラスというコントローラーで遊べます。 Wii リモコンプラスをゲーム内の剣と見立てて、リモコンを振ると剣が振られるという仕組みです。そして Wii リモコンプラスは上下左右、そして前後を検知します。これによってアクション面がかなり奥深くなっていました。剣を右から振るか左から振るかで敵の倒し方も変わってくるし、画面の中のリンクが自分に思えてくるような没入感を与えてくれます。これによってさらにスカイウォードソードの世界にのめり込んでプレイしました。最初は全然可愛く感じなかったゼルちゃんが冗談抜きでどんどん可愛くなっていきます。ストーリーが絶妙に作り込まれていて、エンディングまで突っ走ってプレイできる作品だと思います。1位はトワイライトプリンセス。
1位はなんとトワイライトプリンセスです。リアルダークの真骨頂、トワイライトプリンセス。グラフィックがリアルなので感情移入がしやすい。HD でリメイクされた画質はさらに美しく、ゲームに映像美、芸術すら感じさせます。そして何より、ゼルダ姫がシリーズ1の美人、そのいでたちたるやクレオパトラもびっくりです。さらには、ミドナというシリーズ1の相棒。どれをとっても最高なんですよね。まさに王道と言えるストーリーはそこまでひねりはないけれど、王道だからこその良さを持ちます。敵のデザインもちょうどよくグロく、ボスの迫力も圧巻です。子供には怖すぎるぐらいの少し大人のためのゼルダです。ムービーもとても不気味でトラウマになりそうなぐらい強烈で刺激的なものがあります。トワイライトの世界と光の世界の2つを行き来して攻略していくのもワクワクします。と同時に人間のリンクと狼リンクを使い分けて謎を解いていくのも爽快感がありました。アクション面では騎馬戦やガノンドロフとの一騎打ちなどド派手な演出で心を揺さぶられますし、伝統のマスターソードもかっこいいです。そしてクリアするだけでなくやり込み要素もたくさんある。ゼルダの伝説シリーズの中で最もゼルダらしい、最もゼルダっぽいゲームの究極の形、ゼルダの当たり前っぽい作品だと思います。まさに王道ゼルダ。ゼルダの伝説が大好きな僕にとっては、一番ゼルダらしいこの作品が一番好きであるのは当たり前のような気がします。ということで第1位はトワイライトプリンセスでした。いかがでしたでしょうか。今回紹介したゼルダの伝説シリーズ以外にもたくさんの作品があります。他の作品もとても面白いので、もちろんおすすめです。皆さんの好きなゼルダシリーズはランクインしていましたでしょうか。ぜひ皆さんのゼルダランキングもコメント欄にて教えてください。ブレスオブザワイルドという大ヒット作品が登場したので、それよりも前からゼルダシリーズを愛してやまない僕はなんだか悔しい気持ちになったので、こんな動画を今回は作ってみました。そして他のゼルダの伝説シリーズをまだやったことがない方は他作品もぜひプレイしてみてください。きっと素敵な思い出になるはずです。最後に良ければ高評価をお願いいたします。動画制作のモチベーションになっています。コメントも全て読んでいますのでぜひお願いいたします。そして良ければチャンネル登録もお願いいたします。概要欄に Twitter と LINE もありますのでそちらのフォローもぜひ。それではご視聴ありがとうございました。